足でリズムをとって肩を揺らしましょう。膝は柔らかく、肩は脱力して、その調子ですよ。手と足の曲げ伸ばし、しっかり脇を締めて行いましょう。腕を前から横に開く運動、大きく体を動かしましょうね。胸を開く運動、一度開いて二度目は大きく、呼吸に合わせて動きましょう。両手を腰に当てて横曲げの運動、弾みをつけて二度曲げます。気持ちよく動きましょう。続けます。前後に曲げる運動、肘を曲げないように反動をつけて前に倒れます。たっぷり呼吸しましょう。全身の伸びを感じます。軽く深呼吸しましょう。吸って吐いて、体に新鮮な空気を巡らせましょう。腕を振って体をねじります。大きく2回、小さく2回、続けていきましょう。前向きな気持ちになりますね。最後は大きく深呼吸、吸って吐いて、膝を使って大きく吸いましょう。ポジティブを吸ってネガティブを吐きます。みんな今日も素敵な一日にしましょうね。はい、お疲れ様でした。ラジオ体操めちゃめちゃ気持ちいいですよね。ぜひ毎朝第1と第2どっちもやってみてください。じゃあまたねー。